すぐに結論付けてしまうことはありませんか。 SNS やニュースの一面だけを見て、これが正しいと決めつけてしまうことは、ユダヤ教では答えを急ぐより問いを持ち続ける姿勢を尊びます。問いは迷いではなく、理解を深める入り口なのです。なぜ、本当にそうなのかと問いを残すことで、見えなかった側面や新しい視点に気づけます。問いを重ねる時間は遠回りに見えても、思考を深め、急ぎすぎる判断から守ってくれます。問いを抱えることは、不安ではなく、心を成長させる静かな力でもあります。すぐに白黒を決めつけず、問いを持ち続けることが、急ぎすぎる世界の中で心を広げ、人とのつながりを深めていく力となるのです。